見附市の専業農家、岩淵貴夫さん。およそ35ヘクタールの田んぼでコシヒカリや新之助を栽培しています。1週間以上早い刈り取りですね。ここまでコシヒカリは猛暑の影響が深刻で、一等米の割合が低迷しています。新之助はコシヒカリよりも収穫が遅く、暑さに強い品種ですが、一等米しか認められないという厳しい基準があります。脱穀した米は、お米のこの根元の部分の基部っていうんですけど、それが細いというか。新之助は大粒が特徴ですが、粒の細かさが気になります。それでもコシヒカリよりは品質を維持できたのではと見ています。光とかに比べれば全然白いのも、まあ、多少はありますけど少ないですし、あとは本当に検査員次第というか。新之助と認められるための品質検査を今後受けることになります。